ちは、春樹の古着チャンネルへようこそ。ということで本日は、最近買った服たちの購入品紹介したいと思います。ファッション系の YouTube やってるのに購入品紹介全然やってないなと思ったんで、最近コラボ動画結構多くアップさせてもらったんですけど、コラボ動画の時に購入品について詳しく話すっていう時間はあんま取ってなかったんで、この 1,2 ヶ月を振り返りながらね紹介したいと思います。まあ、最近買ったものって言っても、まあ、2月から今3月中旬ぐらい撮ってるんですけど、の1ヶ月半ぐらいのものですね。はい、多分人生で一番服買ったこの1ヶ月間ぐらいだったんじゃないかなと思うんで紹介したいと思います。まあ、まずミノさんとトシミツさんと3人で古着屋さんに行ったやつ、ベルベルジュ遊歩道で買ったやつがこの2着ですね。いやーかっこいいわ。最後、衝撃的な1着だったんですけど、あの音楽のチャンネルをやってるミノさんにいろいろ教えてもらいながら1着買ったやつで、これが11万ぐらいしたんですけど、この色を見た時にもうビビッときて、試着した時にもうあーこれだってなっちゃったんで、めっちゃかっこいいですね。全然かっこいいですね。うわ来た。買おう。おお、よかった。これめちゃくちゃ良かったです。ああ、よかった。ライドめちゃくちゃいいバンドで、本当にめちゃめちゃ聴いてます。あれからも人生初めて10万使ったから T シャツに。あとプロディジーですね。はい、このバンドはもうこのバンドめちゃくちゃかっこいいですけど、多分この時代とか多分さ、ウェブサイトとか結構レアなんじゃない？ね、だってこれ90年代ですよ。でしょ。それでファックザインターネットだもんね。え、って書いてる？書いてる。 YouTuber が買うしかないでしょっていう話になりまして、はい、プロディジーファックザインターネットっていう、やばいよこれ。ブルーのボディにこの水色のプリントっていうのもまた良くて、まあこれ YouTuber じゃないとダメでしょってことで、はい、これどっちも 90s ですね。はい、スクリーンスターズのタグと、こっちはフルーツですね、の XL です。コムドットのユーマくんと行った古着動画で、互いに全身コーディネートして買ってあげるみたいな、僕の全身をユーマくんが買ってくれたって感じなんですけど、いいですね、楽しい、古着楽しくなった。めっちゃ嬉しい。それが主に紹介したいのがこのネルシャツ、これはめっちゃ可愛いよね。この JC ペニーっていうブランドで、あのストアブランドみたいな、あのシアーズとか自社で出してるブランドみたいな感じ、うん、はい、とこちら、いやこれ結構やばいよ、めちゃくちゃいい汗感というか、そうとんでもない。ちょっと試着したよ。試着っていうのはもう自分のもんだろ。自分のもんだろ。いや最近なんか怒涛の買い物ラッシュで、なんかまだ俺のものにできてないんですよ。わかる？なんか馴染んでないみたいな。そう、まだそのなんか店半分ぐらいまだ魂入ってる。こっちに魂が来てないんだよ全部。いやマジでこれいいよ、ザ・ボロ、うん、もうめっちゃ好き。はい、これは50年代のリーですね。うん、もうタグがもう死にかけてもういいってなってるんだけど、このボロはもうこれ簡単に作れるようなもんじゃないんで、カバーオールって俺本当に買ったことないし、この竹のものってあんまり来てこなかったんですけど、意外と着てみたらいいし、このボロだったらいけるって感じで、もう本当にボロ大好きの僕としては最高のプレゼントでした。はい、これやばいね。メイド USA。 そう、このユニオンメイドっていうのがあるなしとか、レジスターマークついてるかついてないかとかで、まあ、年代変わってきたりするんですけど、この叩きのブルーで、この文字列はおそらく50年代か60年代のものだと思います。いやこれはガチの一点物で、はい、最高でした。次が祐天寺のセカストで買ったナイロンジャケットなんですけど、数字がこれここにもあって、実はこっちにもあるんですよね。めちゃくちゃいい90年代の、はい、ナイロンジャケットなんですけど、この動画なんか結構反響良くて、なんかカットしようか迷ったんですけど、ナイロンのジャケット10着ぐらい見ながら、もうああでもないこうでもない言いまくった動画だったんですけど、もうあえてその自分が悩んで1個決めていく様をもうそのまま流しちゃおうと思って流してみたんですけど、そこがすごく好評だったみたいで、昨日ちょうど千葉県の古着屋さんに行ってきたんですけど、
あのお客さんがこの動画見せて、うん、こんな感じのナイロンジャケットありますかみたいな、うん、って言ってくださった人がまだ何かいたらしくて、普通にじゃあやってよかったなって、はい、このナイロンジャケットめっちゃ気に入ってて超着てます。あの花粉の季節なんでナイロン系がいいんですよね。あの弾くらしいんで、このナイロンジャケットは値段5000円とかだったような気がします。めっちゃいい値段だから、セカストマジいいよ、うん、ナイロンジャケット。しかもナイロンジャケット今そんなまだ高くないと思うんですよ、うん、でもうちょっとこう人気になっていったら、そのいい柄からどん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 高くなっていっちゃうんじゃないかなと思うんで、ちょっと花粉の話出たんで今ちょっとこちら、俺が思う花粉、これ花粉用メガネなんですけど、花粉対策メガネ界で一番かっこいいんじゃないかなって俺は思ってるんですけど、めっちゃ探しまくって楽天市場にあったのこれ、めっちゃなんかさいやすごいぜマジいやでも花粉メガネとして見たらギリまだ使えるくない、ギリマジギリだね。でもマジギリなんだけど、まあ普通の透明なやつよりはいいんじゃないかなっていう。クリアフレームでブラックで、中があのオレンジの色入ってるんで、すごいな。ブルーライトカットもされてるらしいから、パソコン作業の時とかもいいし、中に入んないし、あとね、何がいいって俺ドライアイなんで、うん、ドライアイの人もめっちゃいい。3000円とかそんなもんで買ったと思います。これはもう実は死ぬほど、もうサングラス使ってないもん、これしか使ってない。3月は。これ横に行くね、あのシャネルのロゴとか入れたらもうシャネルでもありそうだよ、ね、バレンシアガとかでもさ分かんない、ねえかもしれないけど、横のところにね、そう、そんなね、ここにグッチのロゴとかありそう、そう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 、ありそうですよ、そういうものはいいようだなということで、はい、ぜひ皆さんもあの気になったら買ってみてください。サファリ高円寺で買わせてもらったリバースです。これやばすぎるわ、やばい本当に。これあのサファリの店主さんが、いやー、多分ハリさんこれ絶対好きだと思いますって言ってくれたので、もう見た瞬間うわってなっちゃって、アートじゃんこれ、変態だよ。でもちゃんと超綺麗だ、超いい匂いするんですよ、クリーニングされてて。だからもう染み込まれてて、もうこれ以上どうもできないっていう。多分これは油のついた土とかなんじゃない、90年代のリバースなんでそんな古いもんじゃないんだけど、まあ古いっていう、まあ古いっちゃ古いかっていう感じなんですけど、サビみたいな格好だもん。サビかもね、これ何なんだろうマジでこの。サビじゃん、もう色が価値アートだよな、かっこよすぎるこれは。で、このカイオメガっていう、ちょっとよくわからないですけど、調べた感じだとなんかエンジニアとかテック系の大学のカレッジセットっぽいんですけど、このギリシャ文字が、ね、好きなんですよね俺。かっこいい、ちょっと中二っぽくてめっちゃいい、これは本当に。ちなみにあのボロとか絶対1ミリも受け入れてくれない僕の妻がめっちゃいいじゃんこれって言ってくれた。もうボロくなってほしい感もあるし、確かにこう破れていい全然、うん、あのっていうか買い手も添えてみたいな。あ、そうそう、あの買い物がねあまりにも良かったんで、そのあの再来ですけど。で次が、高円寺のセカンドストリート動画で購入したセーラーシャツジャケットですね。いやこれはだいぶ変態、めっちゃおもろいの見つけたんですけど、これね気になってるんですよね、ずっと。セーラーシャツ、こう見たらめっちゃかっこよくない、普通にあのスリーピングシャツみたいな感じに見えるんですけど、50年代だって。彼氏がこれ着てきたらどうですかね。やっぱ最初ちょっと疑っちゃうかもしれないよくないセーラーっぽく見えないですね。こう見たらいい感じじゃないですか。1958年のやつで、フランス軍とかだったかな。襟元遊べるかなと思って買ったんですけど、これリネンなのね、うん、一回着て洗濯したらめっちゃ縮んじゃってリネンそうじゃん、確かに。これちょっとなんとかして伸ばしたいんですよ、今ピチってるから。これデカめに着ないと多分変だと思うんで、確かに。ちょっとリネンの伸ばす方法あったら教えてください。いやセーラーシャツはちょっと今年たくさん着ていきたいなと、あんま着てる人いなそうだからこそちょっと着たいなと思ってるんで、なんとか伸ばし方あったら教えてください。各女子中高のOB の方のアーカイブを購入していかないとね。もうやべえこと言ってるぞ、それやばいこと言ってるわ。海軍のジャケットだから、そう、何らその変態的なことはないんですけど、はい、これたくさん着ていきたいと思います。でもちなみにこれ2万ぐらいしました。このサイズないんですよ、でもマジで本当に見たことない。 XS とか黒とかあるんだけど、
これブラックだとガチセーラー服になっちゃうから、確かにこの色がすごく可愛かったです。これはね、動画にはなってないんですけど、どっかの古着屋さん、どこか忘れちゃったんですけど、で見て、あ、シンプルにこれあっていいなと思って、6000円とかで買いましたね。お安いね。そう、山形のトラックパンツなんですけど、うん、このトラックパンツのいいところはね、太、めちゃ太いんですよ。でちょっとバギーっぽいっていうか、ズドンと落ちるような、確かにシルエットなんで、地味にめちゃくちゃ入ってます。うん、これは、1着あっていいなって感じ。アディダスのトラックパンツ1個あるんですけど、それ、70年代のやつですごいこうフレアになってるタイプなんで、もう普通のストレートなやつが欲しいと思ったんで買いました。はい、これもめちゃくちゃ重宝してます。あとこれ、衝撃を受けた古着屋みたいな感じでサムネにしてると思うんですけど、ユーテンズのガバーっていう古着屋さんで買ったシャツジャケットと、なんかの 3D ニットニットポロみたいな感じになるのかな。着こなせねー、これもいいな、いいなこれ。あ、これ好きそう。この配色やばいな、全部好きな感じだな。うわ、これ好きだ、めっちゃ超サイケデリックな感じ。めっちゃおしゃれなデザインって結構香港製多いんですけど、一回聞いたことあるんですけど、なんかイギリス領土だった時の香港でのデザインがちょっとやっぱイギリスのテイストを受けてすごいファッショナブルなデザインが多いみたいな。しかもリブがやっぱ別に黒くしてもいいのに、なんか茶色とかでもいいのに、こんなことまでしてくれて感謝しかないっす、この服に。でこれはね、ずっと紹介したかったやつです。まだ全然出してなかったんですけど、この前キオスク CC に行ってきたんですけど、あのゴッファ系列の新店舗ができたってことで、場所でいうと原宿になる。そうだね、原宿だね。はい、行ってみたんですけど、良すぎて、あまりにも良すぎて一目惚れして買っちゃった。はい、こちらナイキ、ナイキのインターナショナルですね。このインターナショナルのちょっとパキッたカラーがねすごい多くて、セットアップで買ったんですけど、これも見つけて試着したらもうやばってなって、いやこれはねマジでかっこいい。いやいいね、アイロンジャケット発色がいいよね、白のパターンも、まあ、上だけ下だけどっちでも使えるんですけど、もう背中のこのポイント、ここも可愛くていいね。これは上下で3万ぐらいでしたね。はい、これはもうほんといい買い物できました。ちょっとここにねタバコの穴ついちゃってて破れてんだよ。だからちょっと安いって言ってて、本当はもうちょっと高い。でキオスク CC 本当に価格帯もそんな高くなくて、それよりも内装がすごい面白いんで、なんかベランダが内側に入ってるみたいな、あった、ね、内装で、なんかいろんな角度から服見れるんですよ。でキオスクっていう名前が入ってるぐらいなんで、駅とかにあるコンビニっぽいあるじゃん、キオスク、あのイメージで入り口にビールが売ってたりとか、裏の試作されてるものが見れたりとかっていうような内装になってたりとかして、古着屋さんじゃないような雰囲気で見れるんで、ぜひぜひ行ってみてください。あそこはもう行くだけで価値あると思うんで。で今キオスクの話しましたけど、キオスクの系列ゴッファ X で買ったこのストールですね、はい、いいね、超いいです。もう最初に見て完全に一目惚れしちゃったんですけど、デッドストックのヴィンテージマフラーですね。配色が超可愛いんですよね。スウェットにこれだけとかでもいいと思うんで、ここからめちゃくちゃ使っていくと思います。これいい買い物できました、マジでありがとうございました。1万円ぐらいで8000、9000とかだな。でこちら、はい、気持ち悪い、これいいよな、すごいこれ、はい、フリーダ・カーロっていう画家、この人本人なんですけど、自画像をこうオマージュというか、自画像をメインにいろいろそこから細工してるような。これいいっすね、カロフリーだ。これパソコン入るならめっちゃありだな。試着させます。うわマジギリギリじゃん、ピッタピタですけど、うわこれめっちゃ全部レザーなんだよね、スウェードで、スウェードになってて、意外とこのチープじゃない、うん、そのクオリティが結構高くて、
いいなと思って買いました。ニタコっていう古着屋さんで、祐天寺のニタコはこういうちょっとなんか見てたら不安になるようなね、そういう絵とかあと指とか、うん、そういうデザインのものめちゃくちゃ置いてるんで、ぜひこのバッグはねギリギリパソコン入ったんで買いました。1万4000とかだったと思います。はい、これはい、これ動画にしなかったんですけど、セカストで買ったジャケットですね。千葉とかのセカストにたまたま入ったらめちゃくちゃいいジャケットあるやんと思って、試着しても気づかなくて、なんでこんなかっけえんだと思って見てみたらディオールだったんですよ。おっと、あんま普段ハイブラとか買わないですけど、これクリスチャンディオール。本当だ、こんな感じで今ちょっと見えるかな、大きいかもしれないですけど、はい、ちょっとね腕は短いんですけど、逆に出しちゃった方がなんかフォーマル感がなくなっていいかなと思ったので、相手短くていいやって感じで買いました。中がすごいパキッて着てるんであれですけど、超気に入ってます。ダブルのジャケット、はい、これは2万ぐらいでしたね。はい、だから最近ボロの服結構買うようになったんで、その上にちょっとシャキッとしたものを着たいなと思って、最近ジャケット系も気になってます。千葉県にこの前行った時にアンダンテアンダンテっていうアーカイブ系のものだったり、あのユーロヴィンテージのものが売ってるような本当にスペシャルなヴィンテージものしか浮いてないっていう有名なあの古着屋さんがあるんですけど、そこに行って買ってきたパンツですね。で、うん、わいいねこれは。ちょっと雰囲気が、ちょっと靴下、これはちょっとテロテロな雰囲気やばいっすね、うん、ここ最近やった一番高い買い物だったんですけど、値段は9万とか高すぎたんですけど40年代のリネンのパンツですね。で、もう天才枠、これはもうボロの美学ってやつですね。もう何でもありになる。何でもありよ。まあ40年代のリネンのパンツっていうものがそもそも本当にない。で、その後ネットでも調べてみたんですけど、リネンのブラックのパンツでめちゃくちゃ状態いいやつで26万とか出て、それももうソールドアウトになっちゃってたんですけど。2年のパーツなんで薄いんですよ生地が、だからすごいテロテロでこうちょっと動くだけでもこういうドレープ感が出る。確かにこの感じってこのワークパンツでは無理だし、デニムでも絶対出せない感じだと思うんですよね。それでいてこの唯一無二のこのボロ感も含めて、もう履いた時になんかわかんないですけどもうこれだってなっちゃって、ビビッと着ちゃったんでもう行くしかないって感じで買いました。大丈夫かこれ買ってもって思ったんですけど、それ以上欲しかったね。これはまあ良かったです。もう全く後悔しないですね。ちょっと人生で初めてパンツで10万近い金額を出したかもしれないんですけど、はい、全然後悔しないです。まさかこんなボロが一番高い買い物になると思わなかったんですけど、はい、はい、という感じで、まあ、今回ちょ紹介したいものだけを紹介させてもらったんですけど、まあ、他にも動画でめちゃめちゃ買ってるものもあって、例えばゆうまくんに買ってあげた古着たち全部合わせたりとかしたら多分結構数万行ったりするのもあると思うんですけど、2月と3月中旬までの1ヶ月半ぐらいですかねの買ったものたちを全部今ちょっとケイヤに計算してもらったんですけど、計算結果教えてください。いやもうびっくりしちゃった正直。いや多分ね本当に人生多分一番買った月だったな1ヶ月半はさすがに。まあ全部合計で、はい、50万6000円。え50くらいでしょ。新卒1年目の給料2ヶ月分ぐらい全部服に使ってる。いやでもこれはなんか俺が調子に乗ったわけじゃなくてあなんか欲しかったから買っちゃったとかっていう服もいっぱいあるんだけど、俺マジでこのライトとかに関しては最初は買うつもりはなかったんですよ。だけどそのなんか動画もあってあの流れ的にもう買っちゃおうみたいな勢いみたいなのも結構あって、やっぱコラボ動画だとさお財布緩くなるのよ。いやまあね、普通に余裕でハルキの古着だけのチャンネルで言うと赤字ですからね。めちゃくちゃにめちゃくちゃ赤字、めちゃくちゃに赤字ですからね。それはまあでも元々自分の趣味が古着ぐらいしかなかったんで、それがまあ動画になったら YouTube になったら楽しいんじゃないっていうだけだったんで、それはいいんですけど、あといらんもの買ってないんで。確かに全部全部本当に見て見て買ったやつなんで、もう古着屋さんが悪いですね。俺は悪くない。うん、はい、まあ来月もねたくさん古着だったり面白いもの買ったらね皆さんにお見せするんで、ぜひぜひ見ていただければと思います。あのベティマンとか
れ買ったんだ。あれっすよ、あれも2万、1万5千とか。あれ増えたんだ。あ、でも確かになかったね。ない、これデッドストック92年のウォールランプ。へぇ、立体感すごいし。確かに。これはすごい良かったっていう感じでね、はい、できましたんで、はい、今後ともよろしくお願いします。ぜひチャンネル登録とインスタグラムをフォローしていただけたら本当に励みになります。よろしくお願いします。ということで、また次回の動画でお会いしましょう。ありがとうございました。